自慢話しない自分に今酔ってましたよね。早かったっすねって何？いやだから僕一人に任せるにはまだ早かったっすね。営業成績は常にトップ、プライベートでは美人と噂の常務の娘と婚約なのに浮気バレるかね。君を言わないと俺店長に、デキャンタで上書きしましたと言わないと。上書きしました。はい。いやどうすんのこれ。俺たち結婚するんだ。いやいやいいよそれ。何なんだよ。じゃあ本当のこと、え本当に言ってんの。じゃあ豊本に興味ないとか言っときながらめちゃめちゃ気にしてんじゃねえか。あーしてるよ、めちゃめちゃしてるよ、いちいち100回は検索してるよ。俺はな、あの男には負けないようにってそれだけで頑張ってきたんだ。それでようやく自分の店を持つまでになった。俺の店はあの男の店と比べて評判はどうなのか、エゴサーチと豊も落ちの繰り返しだよ。豊も落ちってなんだよ。女だったらさ、ケーキバイキングとか行っちゃうからさ。俺も女だったら行きたい。あ、本当？じゃあ今度誘うよ、女だったら行こう行こう。おい、豊本も行くでしょ。それ実際行くの？行かないよ。こういう値段が書いてないお寿司屋さん来たの初めてなんですよ。あ、そうでしたか。はい、就職して初めてボーナス出たら絶対このお店来ようと思ってたんです。ありがとうございます。じゃあ大将のお任せで握ってもらっていいですか。かしこまりました。あとドリンクバーつけてください。そういう店じゃない。